夫婦喧嘩にならない方法については一回簡単な方法を書きましたけれども、総合的に考えて、つまり日本の発展のためには夫婦が円満であって家庭の基礎がしっかりしているということが極めて大切だという観点からですね、夫婦は個人のものではないということですよ。これが最初になきゃいけない。日本のために結婚する、で、ひいては日本のためというのが、ひいてはですね、各夫婦の幸福になり、かつ子供は日本が繁栄してなければどうにもなりませんからね、子供のためになるということで、結婚するときにですね、自分のことばっか考えないということです。日本のこと、国家のことも考えるわけですね。ちょっと大げさですが、そのためには相手を幸福にしてあげよう、そして日本のためにしっかりした家庭を作ろうというのが基本になけたわけですね。それから男と女は違うんだっていうことも頭にしっかり入れなきゃいけませんね。男性はもちろん入れなきゃいけません。だって女性は子供を産み子供を育てる、子宮とおっぱいがついてるっていうのはそういうことですから、それは男はしっかり分かってなきゃいけないし、女性もですね、今はもうヒステリックになっちゃって男と同じことしなきゃな、しなきゃなないと思ってますけど、そんな必要は全くありません。男は男、女は女の幸福を追求するっていうことですね。まあとにかく結婚するときに2つのことですね。私は国家のために結婚するんだ、日本国の繁栄のために結婚するんだ、それが強いては、自分の幸福になり子供の幸福になるんだっていう、まず大きな枠組みを決めるというのが一つですね。それから、結婚に失敗してですね、離婚したりなんかしたら、それはまたそれでですね、離婚した立場として異性を大切にしたり、異性に力を与えたり、日本の発展に役立つように自分が動くということは同じことですね。結婚して夫婦生活を送るようになったら必ず喧嘩の種があります。というのはですね、第一、自分というのを前に出してうまくいくはずないんですよ。つまり私がいつも言ってる大脳皮質、大脳皮質はですね、自分だけが得しようと思ってるわけですから、大脳皮質をできるだけ下げて落語、つまりですね、私の人生はこの夫婦がうまくいかなければダメなんだと思うわけですね。しかも家庭のことってのは細かいことばかりなんですよ。包丁使うときどうするか、包丁が終わったらどこにしまっておくか、洗濯物はいつのタイミングで乾かすか、どうやって干すか、どうやって畳むかなんて、そういう細かいことばっかなんですよ。ゴミを誰が出すかとか、だからこういうことに絶対かかずらっちゃいけないんですね。つまり一人一人の結婚するまで25年だったら25年の人生で正しいことが決まってますから、それは違う家庭で育ったら正しいことが違うんですよ。ですから夫婦はですね、絶対に自分が正しいと主張しないことなんですよ。お互いにですよ、お互いに主張しないこと。夫は違う、自分と違う考えだ、妻は自分と違う考えだ、だけど2人とも愛し合い、かつ相手が幸福になることだけを望んでるということですね。ということはあまり話し合いはしないということですよ。話し合いはですね、愛してるとかそういうのは話し合ってもいいんですが、家事のことはですね、それぞれがそれぞれのやり方でやるしかないんですよ。これはもうないんですね。そのためにそれを防ぐためには、できるだけ生まれ育ちの似てる人じゃなくちゃダメなんです。結婚はですね、生まれ育ちが似てて年齢は10歳差以内であるということが非常に大切なんですね。基本的には合ってると、だけども小さいとこは違うと、まあいいやと思える程度違う人ですね。私はここ27年ぐらい結婚の世話やってきましたが、やっぱりこれね、差別でも何でもないんですけど、商売をやってるご家庭とサラリーマンのご家庭の方が結婚するとうまくいきませんこれお互い何にも悪くないんですけど、あまりに風習が一個一個違うんですよ。正月になったら初詣をどうするかから始まってですね、食器の買い方が何から違うんですよ、休日の過ごし方からですね。ですから結婚はやっぱり似たような人同士が結婚する、似たような人同士っていうか、考えは似てなくていいんです。男と女ですからね、境遇が似てるってことです。境遇が似てる人同士が結婚して、お互いにお互いを、大切にして、お互いに幸福に、相手を幸福にさせてあげなきゃいけない、自分の幸福は捨てていいとこう思ってることですね。それからやっぱ女性はね、
ずるい人はダメです。あ、男も女もずるい人はダメですね。自分だけは得しようとか、それから女性ですと浪費癖の人とはやっぱりあまり結婚しない方がいいですね。男は浪費癖のある女性はですね。男性はやっぱり酒飲み、まあ、酒飲むのほどほどなんですけど、まあ、あまりの酒飲みっていうのはやっぱり男は問題があります。ですから酒がほどほどで、男は気がいい人ですよ。自分のこと考えない男っていうのは自分のこと考えなくて生きていけるだけの力があるんですよ。ですから自分のこと考えずに人のことを考えてる男と結婚する。男の方は、女性はですね、まあ、別に大きな穴を開けたりなんかする女性は少ないんで、浪費癖ですね、まあ、それだけはちょっと気をつけた方がいいっていう感じですね。だからまあそういう浪費癖のある女性とか、それから自分ばっか得しようと思う男性は、結婚までにやっぱり性格をちょっと変えとかないとダメでしょうね。誰でもがいい結婚ができるっていうわけじゃありませんので、昔はまあ結婚しない人ってずいぶんいたんでね、全員が結婚しなくても浪費癖のある女性はもう私は結婚しないと決めておけばいいし、それから、人にこうあの家族にねお金をボンボン渡すのが嫌な人はもう結婚しないがこれもいいですね。で男はやっぱり収入が違いますから、やっぱり今ね平均的な収入は男が2に対して女が1ですからね、平均ですよ。それはもちろん違う場合もありますけど、それは珍しい場合ですから、やっぱり男性が家族にお金を全部渡すというのは基本ですね。ですからまあどうしても相手が結婚してくれと言って結婚する女性はですね、じゃあ分かりましたと、結婚したらあなたの稼いだお金は全部私にそっくり渡しますかと、私お小遣いあげますけどつって嫌だという男とはもう結婚しないいいですよ、いい、ね、僕はそう思いますね。それから結婚したら今度は収入がですね、男性に主に収入があれば、やっぱり女性が家事とか子育てをやった方がいいんですね。これは適性がそうですし、子供のためにもなります。それは両方ともそうですね。子供は可愛いですからね、2人の作品ですから、それはやっぱりそうして、だけども男性と女性の収入が似てるっていう時にちょっとややこしいんですね、今はですね。そうすると男性が、育児とあれはあんまり良くないんですよ。これ良くないんです。子供にも影響が悪いんですね。そうできてないんですよ。女性におっぱいがついてるっていう自身がやっぱり女性が子供を育てるようになってますんでね、それを今からね、西洋の思想がそうだからってじゃなくて、ここに日本の思想を持ってくるんですね。群れで考えるわけです。夫婦という群れ、夫婦と子供一人とか二人の群れでベストを尽くすんです、ベストを。だからまあその時その時に応じて、それから女性の人もよく考えなきゃいけないのは、最近男の真似をしたするのがいいっていうのがいっぱいいるんですよ。男女共同参画なんかそうですけど、男女共同参画なんかいいはずないじゃないですか。女性は女性の幸福ですよ。大体男のやってる仕事なんかろくな仕事ないんですよ。上司にペコペコ頭下げて一生懸命物を売るとか、そういうんですからね。ましてまあ科学の研究とか若干そういうんで役に立つ研究もありますしね。それから特殊能力の女性って言いますからね、特殊なケースはちょっとここでは入りません。例えば男よりか優れた哲学ができるとか、そういう女性ってまあ日本に3人ぐらいいるんですよね。だから日本に3人、6000万人の女性のうち3人の人は議論しない方がいいですね。それからまあ女性の場合はやっぱりお母さんが、女性のお母さんが近くにいるかいないかってのはすごく大きな影響を及ぼしますからね、まあ、そういうこともよく考えて、まあ一番いけないのが、夫はろくなことしない、生活費しか渡さない、お金は全部自分のものにしちゃう、しかもお前は女だから、家事はしろだの、子育てはしろだの、掃除はしろだのって言ってたらそれはダメなんです。だからお互いが幸福になるのが一番いい。俺は俺の男だったらですよ、俺は俺のいいところを発揮しようと、奥さんは奥さんで私がそれをやって夫を楽にしてあげよう、まあ、そういう気持ちですね。それから愛情だけがあればいいんで、意見は一致しなくていいですね。だから趣味なんか絶対一致しちゃダメですよ。趣味が一致すると大体破綻します。女性は女性の趣味ですね、着物だとかお化粧とかそういうのありますからね。女性は、男性は着物とか、大体男性が着物とかそういうのに興味を持ったらダメなんですよ。それは私が年齢がいってるからじゃないんです。今の若い人見ても同じことなんですよね。それは男というものと女というものの差があるということですね。だから
男と女の差がない方がいいっていう女性の人が時々いるんですけど、そういう人はですね、もう結婚しないっていうことですよ。それは当たり前ですけどね。それは結婚っていうのは男っていうのは女、つまりオスとメスがお互いに欠点を補い合う、いいところを伸ばし幸福な人生を送り、子供を作り、そして子供が自分たちの後を継ぐので、いいという、そういう考えになければいけないっていうことですからね。ですから、まあ、夫婦喧嘩を避けるのはですね、とにかく意見を交換しないってことです。ああそうか、妻は自分と考えが違うんだなと思うことなんです。ああ夫は自分とは考えが違うんだな、お互いに違うなと。それから女性の場合はね、夫が疲れて帰ってきても私の言うこと聞いてよっていうのがいるんだけど、これもやっぱりね、同じことを逆だったらやっぱり嫌なんですよ。だから女性はね、できるだけお母さんとか女友達をちゃんと用意をしておいてそういう人たちに昼間ですね、ぴちゃくちゃ喋って、そういう自分、夫が嫌がることをしないということです。夫は今度妻の嫌がることをしない、例えばですね、不潔であるとかですね、まあどっかにパンツを脱ぎ捨てるとか、妻が嫌がることってあるんですよ。男はそれ構わないってことあるんですね。ですけどそれもやっぱりお互いが幸福になることを目指すわけですから、だから生活においては相手が嫌がることをしないというのもですね、極めて大切なことだと思います。